い、レオンチャンネルです。2019年1月に入りましたので、今月レビューする予定のデラックス玩具、食玩ガシャポンを確認しましょう。今年ももちろんカレンダー動画出していきますよ。まず1週目は特に何も発売がありませんが、12位に RKF の仮面ライダーウォーズ、こちらが発売しますね。先日情報解禁がされた際にいくつか確認しましたので、特に情報は変わってませんね。これはでもアーマーを装着できそうな造形ですよね。さらにデラックス忍びライドウォッチ、予告にいた仮面ライダー忍びのミライドウォッチが同時に発売されて、次の週の19にはデラックスビルドジーニアスフォームライドウォッチ、これも事前に情報がありましたが、最終フォーム系がデラックス玩具でライドウォッチ化されますので、それの第1弾ですね。まずはビルドジーニアスが来て、価格変わってませんね。さらにエグゼイドの無敵ゲーマーライドウォッチ、ただ無敵ゲーマーのライドウォッチに関してはガシャポン版のキラキラメッキバージョンがどっちかっていうと本命ですよね。で、超合金ヒーローズ、これもね、僕レビューしようと思ってまだ放置気味なんだけど、それの第2弾がアイアンスパイダー、インフィニティウォーから来てますし、マーク6のアイアンマンとかも来てますね。あ、そっか、ウルトラマンブルグランドとかこの辺は一般販売なんだね。ロストウィンドウ、これで基本の4タイプが揃いますし、さらに翌週の26には RKF の仮面ライダーローグ、グリスが相当出来が良かったのでこれも楽しみだし、これでメイン4ライダー全部揃った感じで、ゴースト無限魂のライドウォッチデラックス版、タイプトライドロンのライドウォッチ、これかっこいいよね。最終フォーム系は全部クリアラ名が使われてる感じなんですよね。で、さらにゾンビアクションゲーマー、これもちらっと情報がありましたが、早速 RKF が来て、この手首の感じとか良さそうで、デラックスミライドウォッチのクイズミライドウォッチですね、仮面ライダークイズのミライドウォッチが発売しますね。あとは、あー、これあれか、新しいやつね、あのガルパンの飛行機版みたいなやつで、あ、そっか、黒ボンのメタルビルド出るんすよね。これも予約済みだから買おう。魂ネーションで見たけどめっちゃかっこよかった。で、再販の 20th バージョンが、電王のソードフォームと、さらにタイプスピードが出ますね。僕はタイプスピード飾ったやつが触りすぎで、ちょっともうパーツがボロボロなので、これはドライブは買います。で、あ、でも1月デラックス玩具そんなところか、あんまそう目立ったものが出ないね。ミライドウォッチと最終フォーム系のライドウォッチが出るぐらいだね。じゃあ食玩も確認しましょう。まずこれね、事前にかなり言われてた七子アートのライダーのやつの2が出ます。これさ、第1弾がめっちゃ話題になって、もう争奪戦がやばかったから、絶対今回も売り切れる気がする。僕 Amazon で予約まだしてないんで店頭で買いに行くんだけど、あ、ウォズとかもいるんだね。もう数日後には発売する感じで、スペシャルな絵柄はこの辺か。あー、メイン4ライダーね、ビルドの。これはもちろんボックスで買います。そしてメカニクスの騒動ですね、これがタイムマジーンとかバイク系が出る感じで、単体版とセット版が発売すると。で、これが14ですね。で、21、毎週何かしら出るね。サウンド、食玩ライドウォッチの05、ウィザード、で、限定系が、龍玄と、オールドラゴンだよね。で、ここには、デラックスじゃないビルドジーニアスとか、無敵も来ますから、こういう感じでセレクトできるの、デラックス版か食玩版か、選べるのいいっすよね。で、さらにライド5の騒動ですね、これね、ディケイドアーマーにガイムアーマーかっけー、で、ウィザードアーマーかっけーがいろいろ揃う形ですね。これも単体版とセット版があって、調度もね、僕もうフォローしきれてないんだよな。自分の気になるやつだけピックアップして買ってるって感じ。今回はこの3体は買おう。
そんなところかな、食玩は。じゃあガシャポンも見ましょう。多分、うん。まず、ぶっ飛ばソウルのホット05が第2週に出ますね。早速、ウォーズもいますし、オーマジオーとかいるし、中間系のジオーのフォームがいくつかラインナップされてますね。で、それ以外は、エレクトリカルライドウォッチ、あの300円でちょっと光るやつか。それがいろんな種類が出ると、一気にラインナップ増えますね。これ結構好き。で、そっか。これね、ガシャポンライドウォッチ09でグリスブリザード来るんすよ。これは第3週。で、さらに、ギャレンと、ティバーとブレイドのメッキ版とかが来るような形ですね。あ、こんなん出るんだ。ガンダムヘッド。おー。G3 とフルアーマー。色違いやん。色違いで3ラインナップ。で、これキャラの新作出るわけだ。いいね。ウォーズとか、ゲイツ、ファングジョーカー、アクセル、クライマックスフォーム。結構凝ったやつが出るな。ゼロノス出るし。あとは第4週にガシャポンライドウォッチ10で、ジーニアス、無敵。そう、これほら。無敵のキラキラメッキバージョン。これ本命じゃない？これ。これ本命でしょ、今回の。で、イクサーがラインナップ。あと、マッドローグか。マッドローグのウォッチすごいかっこいい。これはいいね。さらに、光るナルーの02出るんだ。結構人気だった第1弾に続いて、今回は太郎、エース、父だって。ケーンと出るわけね。あとはライドギアコレクション。いつもの超高クオリティの200円のガシャポンのやつが、新ライダー系が出てくるわけね。ミニライドウォッチもね、なかなかよくできてますよね。第5週は特にないから、ガシャポンこんなところか。で、プレ版から何が届くかというと、とりあえず去年ね、レビューしきれずに謝罪動画を出したやつがあるから、その辺はまあまあレビューするとして、クローズマグマ今月か、いいなぁ。ビルドとかの最新系は全部動画出したいから、順次この辺はアップしていきたいと思います。あとはいろいろと開発ブログなんかも更新されておりますので、この辺のリンクもね、貼っておきますから、細かい情報はそちらからご確認ください。あと僕も動画出しましたけど、平成最後の抽選販売祭り、1月10日までやってますので、まだ申し込んでない人は申し込みましょう。以上、レオンチャンネルの2019年1月のレビュー予定カレンダー動画でございました。